日本共産党の参議院比例候補の岩渕友です。選挙戦もいよいよ折り返しになったんですけど、この9日間、選挙戦やってきてみて一番感じてるのは、今回野党共闘が、大きく広がってますけど、そのことに対する、歓迎の声と日本共産党への期待の声なんですよね。やっぱり市民と野党が力を合わせて国民の声を踏みにじる安倍政権倒してほしいっていう思いが本当に皆さんからたくさん寄せられています。原発事故、東日本大震災から5年3ヶ月経つ中でいまだに9万人を超える皆さんが避難生活をしています。今日は福島で仮設住宅にも伺って訴えを行ったんですけれども、9万人を超える皆さんが避難生活を強いられているのに、安倍政権が進めているのは原発再稼働、そして海外への輸出で、それを進めるために福島の事故も被害も避難も賠償も終わりだって言って福島の切り捨て進めてるわけですよね。でこんなことをやっぱり絶対に許しておけない、もう自分たちと同じ思いをする人を作りたくないっていうこの福島からの思いに全国の皆さんが応えて、原発ゼロの運動が本当に全国に広がって再稼働を許さない力になってきたわけですけど、この戦いが今戦争法廃止の戦いにもつながってるんだっていうふうに思うんですよね。だからこの福島から政治を変えるって声を皆さんと一緒に上げていきたいし、本当に全国の皆さんと力を合わせて政治を変える参議院選挙にするために私も最後の最後まで頑張り抜きたいというふうに思っています。皆さん一緒に頑張りましょう。